僕は魚が釣れない系 YouTuber。渡船を使って沖磯に渡れば絶対釣れる。今回のポイントは長崎県田平から出港する沖磯の羽島。今日はここで頑張るぞ。ちょっと回収時間まであと20分ですけども、最後に奇跡が起こりました。赤旗、キジ旗、よくわかりませんがお土産ができました。